ついに経済失勢を認めた習近平の異例演説に世界が驚愕。中国が追い込まれたデフレの正体。習近平が経済失勢を認めた。習近平国家主席の異例の発言が中国経済を揺るがそうとしている。一部の企業は苦境に立たされ、また就職が厳しく、日々の暮らしに困る人もいた。中国の習近平国家主席は2023年12月31日のテレビ演説でこのように述べた。2013年以来恒例となっている新年に向けた書簡の中で習氏が経済的苦境に言及するのは初めてのことだ。習氏が苦境を認めた背景には企業の景況感を示す指数が最悪の状態を脱せないからだ。習氏の演説に先駆けて、中国国家統計局は12月の企業の景況感を示す製造業購買担当者数 PMI は 49.0 になったと発表していた。前月の 49.4 から低下し、3ヶ月連続で好不況の分かれ目である50を下回った。その水準も過去6ヶ月で最低だ。事態はいよいよ緊迫の度合いを増してきた。市場では政府は景気テコ入れに向けて迅速に行動する必要があるとの見方が広がっている。東京よりもまだ高い中国の住宅。ゼロコロナ政策の解除で景気の V 字回復が期待された中国経済だったが、2023年4月以降低迷が続いている。その眼鏡が不動産市場の不調にあることは言うまでもない。中国の民間不動産調査企業、中国指数研究院によれば、年末年始3日間の主要40都市の住宅販売は、前年に比べて 26% 減少。不動産大手100社の昨年の新築住宅販売額は、前年に比べて 16.5% も減少した。1月1日付、ブルームバーグ。政府の支援策にもかかわらず、住宅販売の落ち込みに全く歯止めがかからない形だ。ゴールドマンサックスグループらは、中国の住宅建設の落ち込みは今年も続くと予想している。これが正しければ、中国の不動産建設は3年連続で縮小することになる。中国の住宅はそれでもまだ割高のようだ。最近の東京の住宅価格はバブル期に近い水準に戻っているが、中国メディアは中国国内の住宅価格に比べると白菜価格のように見えると報じている。売れないのに高価格を維持しているのは典型的なバブルで、それはいつ値崩れしてもおかしくない状態ということだ。中国の住宅価格は今後長期にわたって下落することは間違いないだろう。人民銀行の資金投入も効果なし。中国で住宅価格を値下げしても取引が停滞している現状は、1990年前半にバブルが崩壊した日本の住宅市場と全く同じだ。住宅バブルの崩壊は家計消費に深刻な打撃を与える。住宅価格が 5% 下落すると家計消費は少なくとも4300億元、約 8.6 兆円減少するとの試算がある。12月26日付、ブルームバーグ。11月の消費者物価指数 CPI が過去年で最大のマイナスを記録したことを受け、中国人民銀行は12月28日、経済を下支えし、物価の上昇を促すため、マクロ経済政策の調整を強化すると発表した。人民銀行は低コストの資金を市場に投入しているが、民間の資金需要は鈍く、効果は乏しいと言わざるを得ない。中国は一層のデフレ化の懸念に苛まれている。いつ崩れるとも知れない中国の経済状況から目を離せない。後編、中国の不当連敗にドイツ紙が猛激怒。習近平が世界に輸出するデフレ麻薬のヤバすぎる正体では、その被害が世界にどのように波及するのかを考えていこう。習氏、
国と中国共産党への忠誠心を徹底、思想の統一目指す愛国教育法が施行。中国で国民の団結を高めることを目的とした新たな愛国教育法が昨年末に施行された。幼い子供からあらゆる分野の労働者に至るまで、学校や仕事の場で国家と中国共産党への忠誠心を組み込むことを義務付けるというものだ。国民の力を集結すること。米 CNN によると、中国宣伝当局者は先月の記者会見で、新法の目的は思想の統一、国力の増強、国家の再生という大義のため、国民の力を集結することだと強調した。ただ、中国では1949年の建国以来、愛国心とプロパガンダが教育、企業文化、生活に不可欠な要素となっており、国と共産党への愛を求める動きは決して新しいものではない。そんな中国のナショナリズムがさらに強化されたのは、近年で最も独裁的な指導者となった習近平国家主席の指導によるものだと CNN は解説した。習政権の狙いは、米国をはじめとする西側との覇権争いに勝利すること。そのために、より好戦的な戦狼外交を推し進めている。CNN は、超国家主義はソーシャルメディア上で蔓延し、ライブ配信者やコメディアンから海外ブランド商品に至るまで、中国を軽視しているとみなさなければ、激しい反発とボイコットに直面すると伝えた。専門家によると、新法は、公私両面で、中国共産党の存在感を高めるための習氏の新たな取り組みで、それは約3年間に及んだ厳格なコロナ政策に対して、中国各地の若者たちが習政権に対する前例のない抗議活動を展開した結果、2022年12月、政府は突如としてゼロコロナ政策を終わらせざるを得なかったという苦い経験を得たものだ。ナショナリズムを高め、権力強化に、さらに、経済が低迷し、若者の失業率が過去最高に達している現在、政府への不満がさらに高まる恐れがある。そのため、習政権にとって、新たな法的枠組みを作ることで、ナショナリズムを高め、今後、社会の安定を維持するための、権力強化につなげる手段だと専門家は見ている。英国ノッティンガム大学のジョナサン・サリバン准教授は、中国が長年、暗黙の了解で国民から国家ビジョンの支持を得てきたが、今後数年間は険しい道を歩むことになると推測する。経済不況が長引けば問題が生じてくるとした上で、道徳的に正しい考え方さえも完全に封じ込め、党のやり方が中国にとって唯一の道であるということに疑いの余地を持たせないよう懸命になっている。つまり、中国を愛するなら、党を愛せよという理論だ、と説明した。サリバン氏はまた、2019年に香港で起きた大規模な民主化デモが鎮圧され、かつては率直な声を上げてきた香港に対しても、そのメッセージがしっかりと刻み込まれていると指摘する。一連のデモ以来、中国政府は、香港で新世代の愛国者を育成することを表明し、愛国教育や、非愛国者とみなされる人物の立候補を禁じる制度を導入した。そんな新法の導入は、今年10月1日の中国建国75周年に合わせたものとされ、建国記念日に行う愛国の祭典開催に向け、当局は反体制的な動きを根絶することに躍起になっているという。愛国教育法の内容とは、具体的に同法は、地方自治体が博物館や伝統的な中国の祭りなど文化財を活用、国や家族への思いを強めるとともに、報道や放送、映画を通じて愛国教育を強化することを求めている。また、国民が新しい社会主義思想について学ぶためのスマートフォンアプリもこれまで通り続けている。アプリの中には、習おじいさんがどのように私たちを新時代に導いたかや、大人を対象とした習氏の最新理論を読んで
質問に答えるクイズ形式のものなどがある。特にクイズ形式のアプリは、9000万人の共産党員全員と国営企業の従業員に対して使用を義務付けられたという。新法は愛国教育が全ての学年で学校の科目と教材に組み込むよう指導する一方、家庭では親が子供たちを指導し、愛国的活動への参加を奨励することが義務付けられている。シンガポール国立大学リー・クアンユー公共政策大学院のアルフレッド・ウー准教授は、習氏の権力強化と関係があり、愛国教育を早期に開始することを求めていると指摘。つまり、幼い頃から習氏への忠誠心を育てることを目的としていると指摘した。中国当局は、よほど反政府運動が怖いのでしょう。とにもかくにも、習近平体制の維持が最優先ということ。だから、よほどのことがない限り、台湾への武力侵攻はないと思います。彼らにとって政権維持がすべて。台湾武闘で失敗したら政権がひっくり返る可能性だってあるから、100% 成功すると確信しない限り、武闘はないと思う。ただ、問題はナショナリズム。必要以上にナショナリズムを煽れば、諸刃の剣となります。弱腰外交は政権批判につながるから、あらゆる点で、北朝鮮化が進むのではないか。多分、習近平さんは死ぬまで国家主席のまま居座るでしょうね。間違いなく。